今35です。あ、決まりましたな。もう結婚するの？ジャンカーレスキュー。新人のキクリンがまだ結婚してないっていうことで、じゃん、メリージュ結婚相談所キクリンを登録させたいと思います。はい、こっちだ。はい。どうすればいい？じゃあまず電話かけてみましょう。ああ、そうですね。はい、電話かけてみます。お人間しよう。あの、メンヘラバリバリメンヘラ。あ、電話しよう。ちょっと言います。はい、お忙しいところ大変申し訳ございません。パンフレットを拝見してお電話しました、菊田と申します。ちょっとどこの営業。待って、まだ準備できない。オッケー。あ、もしもし。ちょっとパンフレット見て電話をしたんですけれども。ああ、いえ、大丈夫です。こちらこそ何回も申し訳ございません。あ、はい。で、そうですね。はい。で、これって流れっていうのはどういう風にやるんでしょうか。結婚相談所に興味あるっていうこと。そうですね。ですか。はい。一度お話をさせていただいて、はい、ご納得されてからご入会していただきたい。ああ、なるほどですね。相談所の話とか聞いたことありますか。いや、ないです。そうですね、佐々木様からですね、ちょっとパンフレットの方を、まあ、いただきまして、はい、佐々木達也様ですね。はい、そうですね。はい、はい、で、電話した次第になります。はい、はい、はい、そうですね。はい、はい、今35です。と今古川です。はい。金曜日ですね。今週の金曜日です。今週の金曜日がお休み。はい。稲葉です。はい。それ稲葉じゃない。ああ、わかりました。金曜日だと、はい、4時半とか。4時半。夕方なんですけど、大丈夫です。聞くに。ドキュメントとか撮って大丈夫ですか。はい、ここででも読めない。はい。はい、わかりました。はい。はい、じゃあその時詳細、あと何か気になることありますか。その時何か持っていくものっていうのはありますか。特にないです。履歴書。あ、そうですね。本当にお話聞いていただいて、その場で即決してもらわないととか、そういう勧誘はしてなかったので。ああ、なるほどですね。あと、なんか自分に合うなとか、はい、この婚活方法ならなんか理想だなっていうイメージを持ってもらったら。ああ、なるほどですね。はい、ちょっと、私今マッチングアプリやってて、そのマッチングアプリとの違いって何なんですか。逆にマッチングアプリよりもいいんですか。真剣度というか、はい、違いではいます。アプリで実際会ってみたりとかはまだないです。あ、始めたばかり、はい、あ、そうでしたか、はい、結婚相談所だと、はい、書類もちゃんと出してもらう。あ、なるほど。リスクいただいて、はい、あと料金もマッチングアプリより高いので。ああ、なるほどですね。気軽にできない分皆さん真剣度が高いというか、はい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 、あと
シンガポールだと結構彼氏彼女欲しい方っていたりとか、はい、されたりって言ったらあれですけど、やっぱそういう相談も多くて、ああなるほど、やってきたタイプね、はい、その辺の見分ける力があって自分に自信があるだけだったらいいですか、はい、タイミングが良かったっていうの感じますね。すごくいいと思う。なるほど。あと女性の方が多いですね、結婚相談所だと。そうなんですか。マッチングアプリとか、はい、恋愛市場だと、はい、男性が多いです。はいはいはい。男性とかお金かかったりとか、はい、彼女欲しい方は男性多いんですけど、あ、はい、結婚したいとなると急に男性少なくなっちゃう。ああ。相談所だと女性余りの人で男性優位。20日の4時半ですね。はい、すいません、よろしくお願いいたします。ありがとうございます。はい、はい、失礼します。おめでとうございます。だから20日ちゃんと身だしなみちゃんとしてくださいよ。はい、いつもする格好で行ってください。いつもする格好、変にスーツ着てくる。スーツ着てくるだけ。あれ全部やる格好じゃないの。どういう話してるの。身だしなみってその人と話し合うんですよ、最初。まあ、その人と面接とかカウンセリングじゃないですか。へぇー。なんで青木さんいるんですか。仕事してくださいよ。あ、休みでしたっけ、金曜日。なんで。え、今回休みでしたね。はい。安倍さんどうなっていいですか。あの、看護師はですか。聞こねえよ。あ、また息子の英語。あ、いい。相続係。本当ドキュメンタリー。だからもう、店長カウンセリングで決まったっす。ちょっと俺もいい位置よ。つけてくれ、つけてくれ。確かに、カメラつけてくれ。最短3ヶ月。じゃあ、聞くよ。じゃあ、こいつ、最短3ヶ月聞くよ。あら、まさかやろ。悪いで。やめとまらんですよ、ちょっとやめとまらんですよ。どうしたの。なんか、俺にしか、会社でもこういう扱いされるから。一番重い言葉だから。あ、まあ、そうですね。俺が一番重い。ちゃんと見た目で結婚しなさいねって言われたら、そうです。昨日の電話でやってたけど、結婚したいのは女性の方が多いって言ってたから。あ、なんか余ってる。あ、お前余ってるって言い方やめなさい。余ってるって言い方。男の日曜日やる。クルさんの顔見てみ。え、私余ってるって言うとしてる。私余ってないから。あ、じゃあそういうクルさんが余ってるわ。いきなりクギーだったじゃん。いや、今ね、今ね、1年も多分言い方ない。言い方ない。世の中の、じゃあ、ちょっと違う。世の中の人たちが。お見合いっていうよりも、あの、デートを重ねて、その、あ、そデートなんだ。そう、3ヶ月以内に答えを出しましょう。あ、決まりなの ?3 ヶ月って。そう。だから、その方とデートを始めるってなれば3ヶ月スパンで、で、もう一方と、ドキュメンタリーちょうどいいね。ちょうどいいね。じゃあ3ヶ月後に、じゃあお互いどうです、お付き合いしますかって感じになる。バチェラーみたいな。あ、バチェラーだね。サクレバチェラー。1ヶ月でもいいんだよ。この人なんてお互いになる。バチェラーとか。バチェラー低い。バチェラーやっぱドキュメンタリー撮らせてもらわないよ。決まった。あ、決まりましたか。お、結婚すんの。出てきた。多分怪しい会社じゃない。ネズミ講みたいのじゃないの。それ今言う、今さっきすげえプレゼンしてくれてたのに。そこでネズミ講みたいなのじゃなくてさ、ファミレスみたいなのも呼ばれるから。よくあるよね、あの、ほら。じゃあちょっと一回会ってお話しましょうか、みたいなさ。ファミレスとかね、ジョイフとか。で、会ってさ、お会いしようじゃないで、聞くになんかいっぱい
書類持ってたら大丈夫だと思う。ヒデ、そういうとこに行って保険買わされて帰ってきたやつがいいの。俺は買ってないよ。会長だったけど断ったり。あいいのわかる。まだ可愛いお姉さん来るんだろ。マジで一回お話だけどうですかって言ってね、ずるいよね。結婚やらせ曲にで、ちゃんと席まで入れる。あ、いい感じだよ。やらせるって悪い、ちょっと悪いってやるの。スクリーン結婚しましたってさ、あ、すごい俺もできると思っていっぱいって思うじゃん。確かに。あ、逆にこれ使ってもらえるんですか。全国の独身男性に夢を与えた。確かに。だって言ってたじゃん、35歳ちょうどいいですねって言われましたよ。結婚相談所とかってさ、興味あるけど抵抗ある人っていっぱいいたもんね。やっぱ怪しいなって、ここへ来て後ろにいいんじゃないの。それがエリアに住んでる人でさ、独身の人がもしいたらさ、はい、まあ、きっかけになるこう電話をさ、まずしてみたら感じのいい対応だったわけでしょ。確かに。それだったらその人も結婚したくなっちゃうかもしれない。ご協力いただける結婚相談所見つけました。奥さんでありました。じゃあ、お願いします。あ、はい、結婚相談所の安藤智子です。